この動画はストーリーの途中です。最初から見たい場合は概要欄またはチャンネルページの再生リストからご視聴ください。なお、外国語に対応した字幕をつけておりますが、自動翻訳ですので、精度が低いことをご理解ください。それでは、本編をお楽しみください。さて、校内まで来てしまったが、怪盗ヘイストはどこにいるんだ？次の指令か何かがどっかに挟まっとったりせんのかな。別に待ち合わせじゃありませんし、ここにいるってこともないのでは？正体不明の怪人物ということなら、この人混みの中にいてもわからないけど。なら、例の暗号が駅を指し示しているとして、我々はそれに対してどう動けばいいんだ？ここに天球機がポツンと置かれていたりすれば都合良かったんですけどね。さすがにそう単純なヒントではなかった。暗号の答え、としては間違ってないと思うけど、この謎かけ自体あちらか勝手に提示したものなわけで、最悪ただの目くらましという恐れさえある。そこへ。そう、分かったわ。駅長には私から報告しておくから。お、その反応は何かしらのいたずら書きでも見つけたかい？仕方がないわよ。夜晩の時にそんな事故が起こるなんて予想できないもの。あれはユキハくんだな。駅の構内、隅っこにある掲示板の前で部下らしき人と会話をしているのはいつかの女駅員さんだった。まさか一晩のうちに誤報が消えてなくなるなんてね。もう使わなくなった方だからよかったけれど。誤報が消えたんだ。でもどうして急になくなったのかしら。移動させるのだって手間なのに。もしかして誰かに盗まれたとか？そうなったら私の監督責任。せっかく職業婦人としてこの立場まで上り詰めたのに。なるほど。なるほど。こうやって呪術つなぎであちこちで物を盗んでっとるわけか。わかりやすく困った人がいますね。うろたえるユキハさんの一部始終を眺めると、俺たちは特進して目を合わせた。ここに来たのはどうやらビンゴらしい。失礼、ユキちゃんだな。何かお困りか？あなたはいつかの探偵だ。探偵さん？こんにちは、風見です。期せずして盗み聞きする形になってしまったが、その点はお首にも出さず接触する所長。ぶしつけだが、ユキハくん、君には、いや、この駅で今。なぜそれを？実はこういう暗号、またお前は喋る。とにかくお前は喋る。こんなに口の軽いやつ、大丈夫か？まあ、ダメだよな。ちゃんとダメだよな。こんなに口の軽いやつって。探偵、いや、名探偵としての勘が働きましてね。駅の方で何やら匂うと。私のセンシティブでデリケートなアンテナがエレクトしたのですよ。すごいですね。探偵さんともなれば事件を嗅ぎつけられると。後半はよくわからなかったけど。すごいな。
こいつは本当に学ばんな。司という人間は。本当に学ばんな。ここまで来ると逆にすごいな。それで困りごとというのは、もしや何かが盗まれたとか？素直とかとはまた違うもんな。ここまで来ると。この口の軽さは。その通りです。そんなことまで読み取れるなんて。何、簡単な推理です。普段は冷静沈着なユキハ君をして頭を悩ませる難事件。記者や乗客に面倒が見られないことを踏まえると、傍からは気づかない盗難の類かと思いましてね。まさに驚きました。探偵さんというのはこれほど。この七色の頭脳にかかれば、その事件とやらも直ちに解決してみせましょう。ありがとうございます。渡りに船というか。この人、探偵よりも詐欺師とかの方が向いてるんじゃなかろうか。口にしたら捨て猫にされるかもしれないので黙っておくけど。それで盗まれたものというのは？片打ちの誤報です。一般には立ち入り禁止の倉庫にしまっておいたのですが、本日はなくなっているのを発見しまして。誤報というのは、あの誤報のことで間違いない？はい、毎日ドーンと鳴らされる。ドン。こっちに来てから毎日のように聞いていた正午を告げる空砲である。あれって駅にあったんですね。現役のものは公園にあると思うわ。ただ駅に置かれていたのはもう使われなくなった古い型で。そんな大砲を盗むってのはなかなかに手間かからんけ。単独犯ではないよな。それを考えると。しかし盗むと言っても大砲だろ。ちょっとや外で動かせるものではないような。そうだそうだ。そうですよね。私も最初は場所を移したのかと思ったんですが、深夜にあれを動かす意味なんてありませんし。なんでもユキハさんおよび先ほどの部下の人たちが夜の宿直をしている間に、倉庫から誤報が消えてしまっていたらしい。そもそもなんですが、誤報といっても使わなくなったものなんですよね。具体的に困ることとかって。確かに用済みの誤報ではあったんですが、実は今度上野の博物館の方に貸し出す約束をしてまして。上野博物館。ユキハさんの発したそのワードに俺たちは揃って顔を見合わせる。例えばなんかそんな話しとったな。館長と。そんなもの貸し出すんだよーって言っとったな。そういえば。不可解な盗難、盗まれたもの、タイミング、これは？決まりのようだな。ということはメッセージがあるわけやろ？ないんかな？すいません。一度現場を見せていただけますか？出た。倉庫にこんなものが隠されていたなんて気づきませんでした。置き手紙第2弾か。でもってまた暗号ですね。戦争岩を観覧せし西洋の風。一応最初の謎解きはあれで正解といったところか。ただこうして新たに暗号を出されては振り出しも同然である。でも先回りはできんからな。多分昨日の間に全部盗まれとるはずなよね。この流れで言うと。
先回りもできんし、結局この出されたお題を一個ずつ解いていくしか方法はないんだよな、きっと。所長、念のために裏面はどうなってますか？どうやら今回は裏面も暗号のようだ。おう、カードを裏返すと似たような趣向の違った文言が姿を現す。日の丸つなぎし、干物にて、万物揃いしところ。日の丸つなぎし、干し物にて。ああ、どうやら今度はまた違った、解放を要求されているようだ。覚えがあるような口ぶりですが、この手紙は？怪盗ヘイスト、我々が追っている悪党だ。この手紙も暗号も奴のよく使う手口でな。新聞で見たことあるような。かの怪盗はやはりテイトに悪名を轟かせているらしく、ユキハさんもどこか納得した様子だった。そこまで有名な存在なのに未だ捕まってないのは確かにすごいか。ですが、探偵さんたちが来てくれて助かりました。これでもう安心ですね。安心？犯人ですよ、犯人。もう掴んでるってことですよね。七色の頭脳、対象のドブロク・ジェームズにかかれば直ちに解決できるって。ドブロク？シャーロック・ホームズだ。無論直ちに解決できることに変わりはないが、推理には順序というものがある。しばし待っていただきたい。そうですか。私としてはなるべく早く誤報が戻るとありがたいです。博物館に貸し出す期限も迫っているので。先ほどの大言草原を吐いたがために所長は引くに引けなくなっている。少しは謙虚さを覚えた方がいいと思った。事件を解決する代わり、このカードは預からせてもらいたい。何、そう遠くない自分に片付きますとも。市電っていうと、もしかして銀座とかを走ってるあれですか？今そこに線路が引いてあるだろうが。おう。一度乗ってみたかったんですよね。あのノスタルジックな感じというか、なんとも言えない風流さがあって。なんだ、その口ぶりだと未来には残っていなさそうだな。ならいい経験というやつか。路面電車そのものが絶滅したわけではないけど、大都会の市内を走る路線は2020年じゃほぼ残ってないと言っていい。そうやな、今全部もう LFT みたいなやつになったからな。遊園地で新たな乗り物に並ぶような期待を胸に、俺たちは市電の停留所へ向かった。が、何？今日は運行していないだと？何が盗まれた？なんでも最近流行りのストらしいですよ。ストか。まったく俺たちからすりゃ困ったもんでさ。ストか。まあそりゃそうだよな。物価の上昇しとるしな。タイミングの悪いことに目的の市電は今ストライキの真っ最中らしかった。やばい、喉が潰れそう。ちょっと待ってね。俺たちだけでなく同じように立ち往生している人たちがちらほらいる。すまない司。よりにもよって今日は運行を停止しているそうだ。やば、喋りすぎて喉潰れた。仕方ないですよ。歩いていきましょう。所長のせいでもなければ市電側を責めることもできない。仕方がないというのはこんな時に使う言葉だった。でもどちらかというと所長の方が心配なんだよな。毎回遠くまで歩き倒して疲れそうなものだけど。どうした？いえ、お疲れ様ですと思って。自分で財布を取り出せないのがもどかしかった。
今度別の形で彼女の労をねぎらってあげようと思った。そこな人。なんかすげえ怪しいのでできた法ヶ原卑弥呼 ?4 文字の名字なんて、そうそうないぞ。完全に日の暮れぬうちにと俺たちが足を急がせていると、道端にスペースを構えていた女性に横から声をかけられた。私か？目見えとらんの？そういうあれではないか。はい、そこの淡く麗しく美人なあなた。所長は要件を聞くまでもなく彼女の対面に腰を下ろした。この人意外とちょろいところがあるな。あなたは戦術師か？その格好を見るに。いかにも運命を案じ迷える人の子らを導きし案内人、法ヶ原卑弥呼とは私のこと。こんなご時世だからな、法ヶ原って書くのは大変そうだな。なんかすごいな。名字だけでフルネーム分あんもんな。だから1、2、3、4、5、6、7。下の名前は7画なんだろうな。すごい名前だな。彼女、法ヶ原卑弥呼さんは、台の上に水晶玉を置き、税畜を手のひらでこすり合わせている。どっちかにせえや。現代でも新宿とかでよく見かけるあれだ。この時代から根付いていたのか、それともこの時代にしては新しいスタイルなのか、どうなんだろう。銀座の母なんて呼ばれたりもする。ここ銀座じゃねえ。母という年齢でもなさそうだが。怪しげな笑みを浮かべる法ヶ原卑弥呼さんは、よく見ればそのスタイルに似合わず若々しかった。もう日も暮れてるのに一人で大丈夫なのかと、こちらが気を使ってしまうくらいには。タロットならば国でかじったことはあるが、この国の占いは知らないな。健康、うせ者、待ち人、何でも占って差し上げます。ほう、ちょうどいい。ならば怪盗の行方について占ってもらうとしよう。こういう場合ってこいつが怪盗の正体っていうオチがあるんだけど、多分そんなんではないだろうな。安すぎる。安易すぎる。さすがにそれは。お任せあれ。オカルト絡みは到底信じそうにもない所長だったが、物は試しと楽しんでいるのが見て取れた。お金かかるよ、でも。当たるも八景、当たらぬも八景。でも当たっていれば儲けものというくらいの。怪盗さんとやらの持ち物はありますか？手紙でもいいですか？あの暗号を解いてもらえたりせんかな。こんな場面で出していいのか危うかったが、唯一と言っていい手がかりを渡す。法をやっと学んでくれた。卑弥呼さんはそれらを受け取ると、紫の水晶玉へ両手をかざした。見えた。これは怪盗兵士とは10代から20代、もしくは30代から40代の男性および女性。終わっとんな。興味深い。ほぼほぼ当たる。占いは以上。初回なのでお題はいただきません。今後ともお悩みの際はぜひ私、法ヶ原卑弥呼をお尋ねください。元頼んでないんですけどね。そんなこんなで俺たちと謎の占い師との開口は終わった。これで終わるんだ。でも名前とビジュアル付きで現れたってことは、後々お前が聞いてくるんか。今回その第2話か。第2話でお前が聞いてくるんかな。何だったんでしょうか。辻占い師といったところか。まあただなら何でもいい。路上に陣取っているということは、あれで生計を立てているのだろうか。
観光地でミサンガをくくりつけてる外国人みたいだな、と虐待もない感想を抱いた。夜、俺たちはいつものように就寝前のひとときを一緒に過ごしていた。アガサ・クリスティか。女性の推理作家がドイルに並ぶほどの知名度を得るとはな。所長なら当然ご存知かと思ってましたが、この時代はまだデビューしてなかったんですね。うっかり漏らしてしまいました。それ多いな多いな。いい加減多すぎじゃないか、そのうっかり漏らす感じ。もうなんか決めてしまえばいいのに、線引きを。気にするな。誰に聞かれるでもない。私たちの間でだけならただのヨタ話さ。この静かな時間にだけは普段大っぴらに語れない未来のことを話してもいい。そんな暗黙の了解が生まれるくらいには、この深夜は密で秘密でリラックスできる貴重な時間だった。なるほど。そこでラインを引いたわけか。深夜って言ってもまだ23時なんだけどさ。まあでも街灯なんて全然ないだろうから、もう真っ暗やろ。しかし今日も思ったが、司は年の割に随分と幅広い知識を持っているな。未来の教育というのはそれほど優秀なのか？だいぶ偏っとるけどな。どうでしょう。ただ科学はもちろん今より進んでますし、美術なんかの人文系もちゃんとみんな習いますね。一応俺のいた学校は区内でトップでしたけど。何？それならやはり我が助手は未来でも変わらず優秀ということか？さあ、本当に優秀かどうかは、それこそさらに未来を見ないとわかりませんよ。ただ今にして思えば、近代史はもうちょっと学んでおくべきだったかな。こうなるなんて知ってればだけどさ。未来での司の様子も気になるな。ちゃんと食べているのか？友達はいるのか？将来は何になりたい？親戚のおじさんだ。所長、なんか親戚のおばさん臭いですよ。失礼な。誰がおばさんだ？だが少々老婆心だったことは認めよう。冗談です。所長は綺麗なお姉さんですから。そういうことはもっと言え。100年という時を隔てていても、俺と所長はこうして同じ冗談で笑い合うことができる。将来は何になりたいか。こんな大昔にする話とは思えない。先生になりたかったんですなんて鬼が笑うどころじゃないな。家族は兄弟なんかはいるのか？今まで猫しか聞いたことはなかったが。兄弟はいません。両親はもちろんいましたけど、もう事情を察してのため息が所長から漏れる。こういう気まずさはいつの時代でも変わらないのかもしれない。もうっていうのも変でしたかね。今はまだ俺のじいちゃんすら生まれてない時代なのに。すまない。またズケズケといらぬ詮索をしてしまった。いいんです、所長には。いつか話しておきたかったことですから。むしろベッキーの時と同じ地雷を踏ませてしまってこちらが申し訳なくなった。身の上話なんていつもは到底する気になれないけど、今はなんだか語りたくなってしまう。だからこれは修学旅行で恋愛話に花を咲かせるのにも似た静かなハイテンションなのだ。ですが、もしかしたら今の程度にも俺のひいひいおじいちゃんなんかがいるかもしれませんし、そう考えると一人じゃないと言えます。確かに
司のご先祖は必ずどこかにいるわけだしな。もしあったらどう挨拶すればいいんだ？あったとしても俺にもわからないと思いますけど。ひいおじいちゃんだって俺が生まれた頃には亡くなっていたのに。もし風見なんて名字の人がいたら身構えちゃうかもしれないけどさ。ただ、そうですね。下手すると親殺しのパラドックスが起きちゃうかもしれませんね。ん？パラドックスとは？パラドックスは直感的な理解に反する結論のこと。もしくは正しそうに見えても矛盾をはらんでいるジレンマ的な命題のこと。日本語で言えば逆説、背離。私は嘘つきだ、などと主張する人がいたとして、その言葉を真に受けると彼は嘘をついているになるが、そうなると彼は正しいことを言っている、つまり嘘つきでなくなってしまう。ならばその言葉すら嘘だと仮定すると、今度は最初から真実を伝えていることになってしまう。このように二律背反した論理こそパラドックス。俺は有名な例を挙げて説明した。なるほど。しかし親殺しとは物騒だな。 SF なんかで、著名な話なんですが、ほら、もし自分が自分のひいひいおじいちゃんを殺しちゃったら、ここにいる俺はどうなるのかっていう。なるほど。先祖がいなければ司は生まれないわけだから矛盾が生じるな。どうなるんだ？子孫が消えちゃうとか、あるいはどうあがいても殺せないようになっているとか、割と定番の、テーマですね。面白い思考実験だな。そうは言っても、そもそも人を殺したりなんかしないから意味ないけど。もし風見さんと会うことがあったら大事にしようと思った。そういえば所長はどうなんですか？気になりますよ。ご家族とか。私か。別に取り立てて面白いことはないけどな。イギリスから単身やってきて私立探偵やってる時点で絶対普通じゃないと思うんですけど。その後、俺は所長に田舎の話や海外の情勢の話などを聞き、その度に驚いたりうなずいたりした。だが、いつも一つだけはぐらからされてしまうことがある。ああ、そうだ。所長のお名前って、おやすみ、司。もう、こんな感じに。そうやな、名前絶対教えてくれんもんな。まあ、いいか。まだ一緒にいられる時間はありそうだし。いつかはちゃんと聞けたらいいなと思いながら、俺はまどろみの底へと沈んでいった。